今回行ってきましたのは福井県の福井市。福井の玄関口でもあります福井駅が本日のスタート地点です。前回の動画勝山編でもご紹介しておりますが、福井といえば恐竜王国。福井駅には恐竜広場がありまして、福井に生息されていたとされる恐竜のモニュメントがあるんです。しかも恐竜は実物大サイズで動きます。学術的に的確な動くモニュメントが博物館を飛び出して駅前広場に設置されるのは世界初だそうです。まず最も大きな福井ティタン。高さは約6メートル、全長は約10メートルあります。福井ティタンの足元には福井の哺乳類、ネズミのような姿ですが、実は名前はついていません。恐竜時代の哺乳類の骨格化石として国内初発見されました。体長12センチの実物大と 2.5 倍に拡大された2体が展示されています。日本で初めて全身骨格が復元された恐竜、フクイサウルス。全長は約 4.7 メートル。草食恐竜イグアナドンの仲間です。日本で初めて全身骨格が復元されたフクイラプトル。全長は約 4.2 メートル。肉食恐竜です。はいどうも、フクイ走るの大好きトッピーです。このチャンネルは福井生まれ福井育ち100キロウルトラマラソン完走者のトッピーが福井県内のいろんなところを走って福井の魅力を勝手に発信していくというチャンネルです。福井の魅力や福井で走ることの楽しさを多くの方に知っていただき広めていきたいと思っておりますので、ぜひチャンネル登録をしてもらえると嬉しいです。今回ご紹介するコースは私の定番ランニングコースなんです。福井市街地、神社、公園、山道、川沿いなどなど、いろんな風景を眺められるので、飽きずに走れるので大変おすすめ。さあ、それでは、福井観光ランニングスタート!福井駅からまっすぐ走り、福井県庁横を走っていきます。本日もめっちゃええ天気ですね。たどり着いたのは栄の社。福井県でも特に有名で人気がある神社です。遠くからでも色鮮やかに見えますが、実は新型コロナウイルスの収束を願う12万羽の折り鶴が飾られています。カラフルな折り鶴は本当に綺麗で素敵でした。この折り鶴を作った方々の願いが届いて、一日も早くコロナウイルス感染症が収束すると良いですね。そのまま走っていくと福井市中央公園へ。2018年にリニューアルオープンしてからも福井県民に親しまれている公園です。外国やん。え、すごい。うわ、コーラみたい。コーラ飲みたい。かき氷いいな。出店テンション上がる。てかこういうところにお昼来て、なんかこういうところで頼んで食べるってさ、なんかもう都心のサラリーマンの人みたいな。なんかちょっとかっこいいわ。そうやな、都会のサラリーマンって感じ。そうそう、綺麗な公園でね、出店の買って食べるみたいな。現在は平日にキッチンカーたちが並び、気軽にランチやドリンクのテイクアウトを楽しむことができます。さて、福井駅前を離れて走っていくとたどり着くのが阿諏訪山、通称アジサイの道から登っていきます。阿諏訪山はアジサイの名所として有名です。毎年6月から7月にかけて見頃を迎え、阿諏訪山全体で1万5000株も植えられているそうです。綺麗なアジサイを堪能したいのですが、ここちょっと上り坂がきついんですよね。
プチトレイルを堪能できますよ。目指せ脚力アップ。はい、よいしょー。ということで、アジサイの道という名の坂道を走り切りました。上にあるのは阿諏訪神社。こちらはこの時期しか見ることのできないアジサイの花手水。水の中に境内のアジサイを積んで水に浮かべており、大変綺麗です。その横では願い事を書いたたくさんの風鈴が飾られています。皆さんの書いた願い事が音色とともに神様に届けられるそうです。阿諏訪神社は実に1500年以上の歴史があります。天然記念物に指定されている境内のしだれ桜は樹齢約370年以上。大変立派です。さて、阿諏訪神社参道から阿多子坂という坂を下っていきます。阿諏訪山から採掘された尺谷石が敷き詰められた145段、全長165メートルの石段です。この通りには美術館や文学館があり、自然はもちろん歴史や文化を感じることができます。景色も良く、階段の下りが足への良い刺激になりますね。阿諏訪川沿いを通って福井駅前へ向かいます。阿諏訪川沿いは福井でも有名なジョギングコース。阿諏訪川は桜並木が有名ですが、今は桜が終わって緑が生い茂っています。緑のトンネルは日陰が多く、夏場でも走りやすいですね。ということで、福井駅前へ戻ってきました。現在、2024年春の北陸新幹線福井開業に合わせて、JR 福井駅西口周辺では再開発が進んでいます。多くの建物の解体が終わって、今後はホテルなどが入る新しいビルが建設されていく予定です。今後が楽しみですね。さて、今日の観光ランニングはここまで。ランニング距離は約 8.6 キロ。消費カロリーは680キロカロリーでした。今回走った福井駅から阿諏訪山周辺ですが、市街地、神社、公園、山道、石畳の階段、川沿いなどいろんなコースや風景を堪能できる私のおすすめコースです。次々変わる景色は走っていて飽きがきませんし、阿諏訪山のアップダウンが適度な心肺機能と脚力のアップにつながります。今後も福井県内をガチで走って魅力を勝手にお届けしていきます。地元福井のランナーさんにも、そして今は来ていただけませんが全国のランナーさんにも、福井で走る魅力をお届けしていきたいです。ぜひ広めるためにもチャンネル登録をよろしくお願いします。